はいどうも、ショーです。第2兵団モノバイクうるせえ物語実況プレイやっていきたいと思います。今回はついに状態の正体を明かすというところなんですが、とりあえずヒントを見ましょう。ペニー襲撃事件の時の様子。襲撃事件の朝、私が出勤すると、エルシー顧問官と内務卿がメリッサのいる受付で話をしていました。内務卿は資料課に用事があったようですが、部屋の鍵がなくて開かなくて困っていたそうです。私は2人に頼まれて兵団長室へマスターキーを取りに行きました。しかし兵団長室を訪ねると、すでにマスターキーは何者かによって盗まれていたでした。私は仕方なく兵団長室を出ました。すると内務卿はすでに帰っており、代わりにジェロームが来てました。私がジェロームと話していると、急に視力からガシャンと大きな音がしました。音に驚いたケインと兵団長が資料課の前に飛んできました。私は嫌な予感を感じて資料課の扉を蹴り破りました。すると、ペニーが血まみれになって倒れていたんです。これだけ聞くと、とりあえず、メリッサと内務卿とエルシーは省かれるわけだ。そこで困ってたんだよ。困ってたっていうんじゃないな、そこに行ったんだから、そこから省かれるわけだ。で、こうガシャンと音がした時、じゃあそので第二兵団者兵団長室に行ってないって帰ってきた時には内務卿がいなくなってた。そこで、兵団長室にいて行けないわけでしょ。ケインも盗犯課にいたんだから行けるわけないでしょ。で、ジェロームとエルシーだっけいたのが、で内務卿が帰って、あと2つ見よう。現場検証の時を思い出してみましょう。現場には5つの謎が残されていました。第1に密室の謎。現場にはマスターキーが落ちており、資料課はこの鍵はペニーが持っていました。すなわち現場は完全な密室だったのです。第2にコーヒーカップの謎。現場には割れたコーヒーカップが落ちていました。事件の時に聞こえたガシャンという音は、このカップが割れた時の音だったのでしょうか。それにしては随分大きな音でしたか。第3に無線機の謎。現場にはなぜか電源が入りっぱなし、しかも音量が最大にされた無線機がありました。ガシャンという音は、もしかしたらこの無線機から。しかし一体誰が何のために。第4に狂気の謎。ペニーは睡眠薬か何かで意識が朦朧としたところを鈍器で殴られていました。しかし現場にあった鈍器といえば1個の灰皿ぐらい。その灰皿から血液反応は出ませんでした。犯人は凶器を持ち去ったのでしょうか。それともやはり凶器は灰皿で、血液がつかないよう何らかの工夫を。第5に結婚指輪の謎。現場にはペニーの結婚指輪が落ちていました。しかしペニーは普段分厚い手袋の下に指輪をしていたんです。事件の時も確かペニーは手袋をはめていました。それなのにどうして結婚指輪だけが抜け落ちたのでしょう。可能性があるとすれば、犯人が一度ペニーの手袋を外し、その時に指輪が抜け落ちたのかもしれません。しかしなぜ犯人はそんなことを。っていう変な声で。あとサリーからの手紙。執事のセブルスに送られたサリーの手紙。まだ声とこの声でやるんかいって。この手紙にはジョーカーの正体に関するとても重要なヒントが隠れているのです。最後に、私今第二兵団で働いています。もちろんヘネシーの命令でね。第二兵団にはヘネシーのスパイがいて、いつも私は監視しているの。そいつの正体は言えない。おじさんを危ない目に遭わせるわけにはいかないから。だけど時を置けばその邪悪なアゲハチョウの正体がおじさんにもわかるかもしれない。
清らかなアゲハの女ちと夜の羽、それがあいつの正体よ。っていうことなんですが、僕の頭の中だと2人上がってるんです。1人は、まあ、今ま前のパートでも何回か言ってた第二兵団長。あれもマスターキーがないって言ってたけど、マスターキーは別に隠してれば、自分が持ってるわけなんだから、隠してればどうとでも言えるし、あとガシャンって音するまでそこの現場にいなかったわけだ。で、何らかやっていなくなったふりをし、いなかったふりをして戻ってきたか、っていうのが兵団長ね。で、あと内もう一人が内務卿、うん、内務卿も考えてて、内務卿はまあ、一旦話があるっつって開かなくて、で一旦帰ったっつってたけど、実は、ま、回って入ってバーンしてどっか行ったみたいな感じなのかなって。そうで、あとヒントとなるのはアゲハチョウの女地と夜の羽でしょ。だから朝と夜のことを言ってると思うんですよ。朝はまともに、まあ、国のために働いてるけど、夜はスパイとして、まあ、役目を果たすっていう。で、両方二人ともね、兵団長と内務卿で、うん、そこに当てはまるわけですよ。で、まあ、どちらかとすると、僕の中では兵団長の方が高いんですよね。まあ、さっきっていうか何パーとか前のね、ヘネシー屋敷に潜入した時の誰かわからないあいつね、あいつがもうね、あれは兵団長みたいな喋り方だったんだよ。そうだから兵団長だとは思うんだよね。しかもランバートを攻撃する時に大した傷じゃない、安心しろってね言ってたから、多分ランバートのことをもう傷つけたくないから、あえてそう弱い攻撃で安心しろって小声で言ったんじゃないかなって思うんですよね。うん、だからとりあえずまあ第二兵団長なのかなって。しかも身近な人だからね、身近な人はつったら内務卿より兵団長の方が身近だからね。うん、行こうか。第二兵団長、第二兵団長でよろしいですか。これで行こう。なるほど、わかりました。それでは続きをお話ししましょう。どうされましたか。軍医殿は実は王城で急病人が出たそうなのです。ちょっと見に行ってくださいませんか。おや、それはいかん。わかりました、見てきましょう。話す、一人になる。ペニー、お前はしぶといやつだな。まだお前は生きている。お前に生きてもらっていてもらっては困るんだよ。私の正体がバレてしまう。さようならペニー、お前はいい部下だったよ。部下って言ってる時点でもうそれですね。おっと、マナーモードにしてはなかった。そこまでだ。誰だ。間に合ったか。こんにちは、ジョーカーさん。ランバート。何を言うんだ、ランバート。私がジョーカーだって。そうさ、ペニーの手紙に書いてある。あんたがジョーカーだと。ちょっと待て。その手紙なら私も読んだが、どこにそんなことが。
読んだのは内務卿じゃなくて第二兵団の関係人物だから兵団長しか読まないはずだ。多分これはもしかするとわからねえのか。ここだよ。清らかなアゲハの暖かい地と夜の羽、それがあいつの正体よってな。それがなんだ、それがどうして私になる。最初に引っかかってたのは暖かい地ってフレーズだ。普通は暖かい地だろ。なのになぜ暖かい地なのか。その理由はたった一つ。暖かい地でないとこの暗号は成立しないんだ。暗号？それも本当に単純な暗号だ。暗号を解く手がかりはこの全文。時を置けばその正体がおじさんにもわかるかもしれない。清らかなアゲハの蝶と蝶の暖かい地と夜の羽。さあ時を置いてこれを読むと一体どうなるか。清らかあはあた団結よは ジョーカーは団長。そう、ペニーを殺そうとし彼女に罪をなすりつけようとしたジョーカーの正体は、まさか兵団のボスがスパイだとは誰も思わないよな。盲点だったよ。待て、ちょっと待て、ランバート。それだけで私がジョーカーとは言いがかりもいいところだ。そんな子供じみた暗号、何の証拠にもならないぞ。確かに。だが兵団長、あんたはペニー襲撃事件の時すでに決定的なミスを犯しているのさ。決定的なミスだと？あの日の朝、みんなが出勤してくる前にあんたは資料会へ行った。そしてペニーに睡眠薬入りのコーヒーを勧めた。この割れたコーヒーカップはこの時使ったものだったんだろう。あんたはまずフラフラになっているペニーの手から手袋を剥ぎ取る。次にあんたは前にジェロームが置いていった小型の灰皿を手に取り、ペニーの手袋の中に無理やり突っ込んだんだ。そしてペニーを抱え上げ、灰皿を後頭部に振り下ろす。手袋のおかげで灰皿には全く血液をつけずにペニーを殴ることができたってわけだ。あんたは手袋から灰皿を取り出し、再びペニーに手袋をはめる。この作業の田中に指輪は床に落ちていった。あ、落ちてしまった。最後の仕上げにあんたはボリュームを最大にした無線機を置き、灰皿を元の位置に戻した。あんたはマスターキーで部屋の鍵を閉め、何食わぬ顔で団長室へ戻った。やがて内務卿が来ると治療室の鍵が開かないと騒ぎになる。あんたは頃合いを見計らって自分の部屋で壺か何かを叩き割る。あんたの部屋は完全防音だ。その音は外には漏れない。代わりにあんたが事前に仕掛けておいた無線機を通じて資料課の部屋でその音が響き渡るって寸法だ。なるほど。一番最初の入団した時の完全防音っていうペニーの言葉がここに出てくるんだ。これによってあんたは犯行時刻をごまかしたんだ。そして音に驚いた俺たちがドアを蹴り破るとペニーが倒れている。あんたはそのどさくさに紛れて隠し持っていたマスターキーを床に置く。これで現場は密室だったという錯覚を与えることができたというわけだ。どこか違うところがあったら言ってくれ。
待て、すべて推測じゃないか。さっきお前が言った決定的なミスは何なんだ。まだわからないのかよ、兵団長。あれ、ペニーがいない。ペニーがいない。あれ、あんた、事件の時真っ先に現場へ飛んできたよな。どうしてだ。どうしてって、そりゃガシャンという大きな音が聞こえたからに決まって。そう、あんたがあの音を聞けるはずがないんだよ。何しろあんたは完全防音の残長室にいたんだから。あんたがあの音を聞けたとしたら、その理由はたった一つ、すべてあんたの仕業だったからだよ。息子のように思ってきたお前に足を救われるとまだ許さねえ。俺の大事なパートナーを傷つけたあんた、俺は絶対に許さねえ。さあ、おとなしくお名前についてもらおうか。残念だが、そうはいかん。何？バカめ、私が一人だと思ったら大間違いだ。この第二兵団本部はすでに第一兵団が占拠しているのだぞ。彼らは皆私の味方だ。いくらお前でもこの大軍を相手にできるかな。兵団長、俺はあんたを尊敬してたんだ。もう見苦しいまではよせ。断るよ。ここで私のスパイ活動がバレては全てが水の泡になってしまうからね。さあ、第一兵団員の諸君、この男を捕らえよ。来ない。バカな、なぜ誰も来ない。おい、誰かいないのか。さっさと来い。ボロボロだけど。一人だけか。おい、他のやつはどうした。団長殿、我が隊は全滅。あの女がペニーいないよね。起きたんだ。おい、どうした。一体誰がこんなことを。私ですよ、兵団長。誰だ、何者だ。この声って、おい、まさか。起きたれー。起きたれー。起きたれー。兵団長、部下の声を忘れるなんて、あなたは団長失格ですね。バカな、貴様、どうして。私だってずっと眠ってたわけではありません。あなたに襲われた数日後にはとっくに目が覚めていました。すげえ。おい、なんだと。でもあえて寝たふりをしていたんです。あなたが犯人だとみんなに話しても信じてもらえるか不安だったから。だってそうでしょ、ヘネシーの妻である私と第二兵団の長であるあなた、みんなあなたを信じるに決まってる。だから私はあなたが再び私を襲いに来るのを待ったんです。待ったんです。現行犯で確実にあなたを逮捕するためにね。そんな。ちなみにあなたが頼りにしていた第一兵団の兵士たちは私の魔法でみんなおねんねしてます。兵団長、あなたを殺人未遂の現行犯で逮捕します。なめるなよ。お前たち二人とも始末してくれる。ほら、ランバート君、何ぼーっとしてんの。来るわよ。闇に潜むもの。常世の住民が敵に襲いかかる。何それ。やべえ、めっちゃ嬉しいぞ。我はめっちゃ嬉しいぞよ。あ、やばい。この笑い声のように貴様を葬ってやろうか。
この笑い声のように貴様を葬ってやろうか、おら。ひるんだな。ヒールパーフェクト。はあ。カイザー。闇に潜む。あれ、外した。ちょっと待って、なんでペニンしか攻撃しないの。ちょっとあんた兵団長、兵団長、兵団長、じゃあ動揺してるらしいです。そりゃそうだよね。だって死んだと思ってた人が起きてるんだもん。あ、やっとちょあだだだちょっと待った、なんだと。さっきからまんまと見せてばっかりやないか。どうした。ちょっと待った、やばい、あばい。オッケー。伸びちゃった。ちょっとやりすぎたかな。ランバート君、本当に久しぶりだね。ごめんね、たくさん心配かけちゃって。だけどこの通り、私はもう大丈夫。サリー、俺は サリーランズダウンは死んだのよ、15年前、あの火事でね。そう、私はペニー・ノーワース。あなたの相棒よ。その瞬間、咳を切ったように私の目から涙がこぼれてきました。これまでに目にしてきた数々の悲劇、消えていった命、傷つけられた人々、それがまるでペニーのぬくもりと対比させられるように私の胸になだれ込んできたのです。ペニーは何も聞きませんでした。ただ黙って泣きじゃくる私の背中を優しくさすってくれました。あの時の感情、なんとは言い表せればよいのでしょう。ただただありがたかった。目の前で生きて微笑んで温かい手を添えてくれる人のいることが、どうしようもなくありがたかったのです。もうペニーさん、いくらなんでも心配かけすぎですよ。あんまり暗い話ばっかり続くんで、一瞬ランバートさんの電気を書くのをやめ諦めようと思いましたが、よかった、本当によかったです。安心してもらっては困ります。まだ話は終わってないんですよ。そうですね、ヘネシーもジェロームも内務卿もまだ捕まっていない。あ、軍務卿だった。やつらを捕らえるまでは物語は終われませんね。その通りです。さて、では話の続きをするとしますかな。おそらくこれが最後の話となるでしょう。ケース8、私有史の奇跡。私有史でいいのかな。というところで、よかったね。でもよくないんだ、ここで終わるから。なんでやねん。ということで、一旦今回はここで終わりにしたいと思います。では次回、ケース8最終回かな。
最終回ではないけど、最終回じゃないね、最後のケースかなって、うん、そういうこと、うん、それを、うん、言いたかった、間違えました、はい。ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ではまた次回お会いしましょう。バイバイ。